はい、今日は9月の9日。年に5回のですね、節句。最後の節句になるのかな。それで9月9日とゾロ目、そして9月9日のお誕生日の方、おめでとうございます。そして、よしくですね。で、今日は、汚れを、今までの汚れを落とすためにもですね、いろんなことが多分あったと思うんですが、塩風呂に入ったり、お酒入れたり、してみるといいと思いますね。で、あとは、あとは、今日は栗とかを食べるといいと思いますね。で、9っていう数字、9月9日のゾロ目の日で、9時、9分とか21時21分とかでもいいんですけどに願い事をするのもいいかもしれませんね。あとですね、今日は一応予祝ということで、ちょっとお祝いを言いたいなと思って。暗闇配信好きな人がちょっといてるもので、暗闇配信にしました。ですね、私は、チとヘルペスがまた出始めているので、今日も簡単に、昨日からちょっとね、気圧の変化なのか、こういう満月の前とかね、こういういろいろ、ある日、っていうのは、私はちょっと刺激が強い、敏感なんでしょうかね。感度最高なんですかね。っていうことで、とにかく、おめでとうございますっていうことで、他は何？ほんまはさっきですね、リーディングを、するためにね、ちょっと、昨日、今日とちょっと、痛みがちょっとあるもので、でも、ちょっとね、予祝をしたくて、タロット出したんですけど、結局しまってっていう感じになります。それで、ね、今度ちょっと、まあ、とにかく、ですね、予祝ということで、今日お生まれになった方おめでとうございますっていうことです。それでは。